はい、どうも皆さんお疲れ様です。サルゴミュッサイガシノクト東野豊です。じゃあ、ポケットモンスタートリリアントダイヤモンドプレイしていきたいと思います。今日も一緒に楽しんでいきましょう。ということで、何の街だっけ、コトブキシティを出て、ジュンとライバルのジュンと一戦交えてっていうところですね。今で黒金シティを目指していると。でもジュンはあれだね、たまたまポケモン、なんかたまたまモンスターボール拾ってたまたまポケモントレーナーになったのに、もう最強のトレーナーになるぞっていうことを言って旅してるから、もうなんていうか、なんだろう、影響を受けやすいというか無鉄砲というか。まあでもいいやつだよな。そして見たことないポケモン出してきたな。何その子、コロボウシ、かわいいな、かわいい名前だな。コロボウシ何タイプなんだろう。虫かノーマルか、虫でもないな、なんかノーマルかフェアリーか虫か、そこら辺だろう。ちょっといいや、とりあえずタイプ1の電気ショック打ってみよう。ほっ、コロボウシのハタック痛い。うわー、もうポッチャマにも前はたかれまくったから、もうほっぺたガンガン真っ赤でしょ。よっしゃー、先生の爪電気ショックしびれちまいな。はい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 、いいよ、痛い。いやー、もう右頬ばっかりはたく。ほい、でもこれで終わりでしょ。コロボウシは倒れたと。いやでも可愛いな、ここら辺出んのかな、コロボウシ。浩平はレベル10に上がった。いいね、浩平さんのレベルが追いついてきた。なんかこうなってくると他のポケモン育てたくなるよな。翼で撃つ。ジュンジュンはレベル8。しょんぼり、ガシマ賞金として392円手に入れた。はい、ちょっと順番変えようかな。レベル10まで来ちゃったもんね。ちょっとじゃあレベルちょっと低めだからジュンジュンを前に出して、で持って持ち物、これ先生の爪もちょっとジュンジュンの方へ持たせてあげましょう。はい、来たー、コリンク。いやー、何度でも言うけどコリンク可愛いな、見た目が。体当たり、えい、よっしゃー、ダイナマイト体当たり。うげ、ちょっとうちのジュンジュンをしびれさせるなんてなかなかやるな。だけど次の体当たりで終わりだよお前は。はい、いただきました。小さくなって消えた、体当たりで踏み潰されたのか。技を出すための元気の源 PP、 つまりパワーポイントを持っています。パワーポイントの略だったんだ PP って、今まで知らなかった。減った時もポケモンセンターに行きましょうと。あのアイテム欲しいな。はい、ビッパー、野生のビッパが飛び出してきた。じゃあこちらもビッパのジュンジュンで。お相手いたす。当然ながら先手を打って体当たり。おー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 、お腹丸出して体急所に当たった。生意気な。こっちだって。こっちだってな。ははん、先生の爪。まあ、先生の爪なくってもまあ先手取れるけどね。あー、鳴き声がテンション落ちるぜ。これでさよなら。小さくなって消えな。はい、経験値いただき、え、お、びっくりした。
ポケモン探していたらトレーナー見つけちゃった。もうこっちのセリフでもあるけどね。ミニスカートのさゆりが勝負を仕掛けてきた。ピッパを繰り出した。おお、さゆりちゃんいいよ、相手してやるよ。いけ、ジュンジュン。うちのピッパの方が優れているっていうことを教えてやるぜ。体当たりだ。ドン。ははー、どうだよ。ヒットポイントの半分削ってやったぞ。もうこれももう一発で終わりでしょ。ほい、いただきました。全然関係ないけどお腹減ってきたな。ご飯食べてなかった。ミニスカートのさよりはムックルを繰り出そうとしている。そうや、朝プロテインを飲んでそれだけだったな。別のポケモンも育てていきましょうっていうことでババーンだな。ババーン翼で打つ覚えてたな。そういえばさっきミニスカートのさゆりはムック。はい、またミラーマッチ。何の因果かミラーマッチ。っていうことはこれ翼で打つで言っても効果今一つか。ノーマル技だったら大丈夫だったっけね。電光石火、おい強っ。っていうか電光石火のエフェクトかっこいい。いいよ、何のそのだよ。1段階攻撃が下がったぐらい。いいよ、いけ。うわ、かっこいい。ババーンかっこいいぞ。よっしゃ、いただきました。ミニスカートのさゆりはスボミー。スボミーってなんだ、どんなやつなんだろう。タイプも何もわからないから、とりあえずうちのエースのヒコザル、ヒコ出してみよっか。いけ。はい、おお、この見た目草タイプじゃありませんか。もしかしてタイプ相性めちゃめちゃいいところ出した。ほい、効果は抜群だ。はい、いただきました。いや、たまたまだったけれどねたまたまだったけれど、よかった。あん、もう終わり。あんってめちゃめちゃ不機嫌やん。そっちから喧嘩ふっかけてきたんだからね。そういえば俺忘れてたけど、ヒコザル以外性格確認してなかった。どんな子なんだろう。いじっぱり。ああ、ジュンジュンいじっぱりなんだ。なるほどね。辛いものが好き。ジュンジュン辛いもの好きなんだ。ババーン冷静な性格。でも顔キリッとしてるもんね。確かに冷静の顔してるわ。めちゃめちゃキリッとしてる。渋いものが好き。確かに。いじっぱりな性格のずぶとい性格。酸っぱいもの好き。公平さんはずぶとい。なるほどね。あ、出るんだこれ。あ、待って、素直な性格ってどれも影響してないんだ。へえ。で、いじっぱりのジュンジュンは攻撃が上がって特攻があんまり育たないと。でもいいのかもね、ノーマルタイプだし。攻撃の方が使うでしょ多分。で、攻撃が下がって防御が高いと。なるほどね。特攻、素早さが落ちる。はは、なるほど。ババーン、ちょっとこれは辛いか。でも特攻をなんか活かせるような技覚えさせてあげたいよね。さあ、気を取り直して続きいってみましょう。こっちからバックアタックを仕掛けるぜ。いつもそのポーズしてるけれど足疲れないのかな。短パン小僧のミツオは万力を繰り出した。なんかこの初代のポケモン出てくるの嬉しいな。ちょっと待って、格闘タイプにノーマルタイプって相性あんま良くなくない？良くなくなくない？
ただ攻撃系、なんか普通の攻撃系を使ってくるだろうから、とりあえず鳴き声打っとくか。万力ちょっと目に光がないな、目が死んでるぞ。気合ダメ、気合ダメ、なんだったっけ。張り切っている。え、気合ダメってどういう効果だっけ。張り切るだけ。とりあえずもう一回鳴いとく。攻撃下げちまえば何も怖いことないでしょ。はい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 、いい感じ。ケタグリ痛い、効果抜群。さすがに耐えられなかったか。じゃあちょっと、あ、飛行タイプもちょっと、飛行タイプは有利なんだっけ。でもノーマル入ってるからな。うちのジュンジュンを泣かせるやつはうちのエースヒコがお相手いたそう。ジュンジュンの仇じゃ。ヒノコ、どうっしゃ、めちゃめちゃ焼け度率高いな。優秀だね、うちのヒコ。ああ、防御下げてくれ。だけど関係ないね。次で先手取ってヒノコフィニッシュ。いただきました。へい、どうよ、ジムに挑戦はまだ早いってことか。392円三国いただき、いやー、でもどうしよう、やられちゃったな。ここは203番道路黒金シティ、もうこれ洞窟入ったらもう黒金シティ。ちょっとごめんな、先生の爪を。ババーンにしてみようかな。じゃあババーン、ちょっとスピードがあんまり育たないみたいだから、ちょっと先生の爪で補填してこそこら辺は、ね、ジュンジュンごめんな、ちょっと待っててな。すぐ黒金シティに行ったらポケモンセンター行くからな。ミニスカートのチカが勝負を仕掛けてきた。チカちゃん、アイムックル、計らずもミラーマッチ。うちのババアンが、冷静でキリッとしてるババアンがお相手いたぞ。電光石火、はい、ほんとエフェクトかっこいい。やっぱスピード遅いって言っても、スピードが育ちづらいって言っても電光石火は先手取れるところがいいよね。はい、序盤の主力かな。はい、ミニスカートの地下はビッパを繰り出そうとしている。どうしよう、入れ替えようかな。よし、じゃあヒコだ。でもちょっとあんまり育てすぎると今度言うこと聞かなくなるか。ちょっとそれは気をつけていきたいな。レベルの足りないトレーナーは舐められる。火の粉、燃えろ、やけどになれ。ならない、開けた魂や。こちらのテンションもガタ落ちですわ。でももう残念だね、これで終わりだよ。フィニッシュ、よし、いただきました。はい、チカちゃんごめんね、負けちゃった、あららら、愉快な子だ。お得な掲示板、ポケモンが進化しそうな時 B ボタンを押すと驚いて進化をやめます。これを進化キャンセルと言います。あれ、驚いて進化やめてるんだ、あれって。わっつって言ってビクッてなって進化やめてるんだ、あれ。初めて知ったよ。虫よけスプレー、ケイシーだ。うわ、捕まえたい、めっちゃ捕まえたい。
ケーシーでしょ。だってゆくゆくはフーディになるでしょ。これは捕まえたいでしょ。どうしよう。でもテレポートか、捕まえられるか。ちょっと待って、ちょっと待って、ダメージ与えるから体当たり。あー、ちょっと待って、やりすぎた。しまった、こっちが強すぎた。ケーシーめっちゃ欲しかった。ちょっと待って、ちょっと待って、あの黒金ゲート待て、黒金ゲート待てよ、これまだ続くな、これダンジョンが。ちょっと一旦コトブキシティへ帰ってポケモンセンター行ってみんなを回復させてきますね。ちょっと動画カットっていうことで、それでは。あ、どうも皆さん、いや今ね、まあ元いた場所に戻ってきてるんですけど、近くの草むらでケーシーが出てきたんで、当てずっぽうでボール投げたら捕まえられました。めっちゃ嬉しい。やっふー、ケーシー、毎日18時間眠る、めっちゃ眠るやん。目覚めている時も座ったままテレポートで移動する。よっしゃー、ケーシー捕まえた。ニックネームどうしよう。確か女の子だったか、この子。この子女の子だったか。女の子だったと思うんですけれど。名前どうしよう。女の子か。ケーシー。ケーシー女の子。でもエスパー。エスパーだしな。ちょっと、なんか特殊な。不思議な、しかも超主戦力。じゃあうちの劇団員の先輩で超頼りになる先輩から名前をもらって、野田ですね、はい、野田さん、はい、野田さんです。野田を手持ちに加えました。よし、いやもう見てほら、野田最高でしょ。もう現れて、本当に当てずっぽで、うかうかしてたらテレポートで逃げられるだろうからと思って、本当に当てずっぽでボール投げたら捕まえられました。ちょっと待って、何を覚えてるんだろう。強さを覚えてる。穏やかな性格、あー、なるほど。野田さんってか、特防が低く、ちょっと待って、違う、特防が上がるのか、攻撃が下がって特防、まあ攻撃はいいでしょう、エスパーだから、エスパーだからまあ大丈夫でしょう。いや、いいいいいい、悪くないですよ、きっと悪くない。あ、全然技見てなかった。テレポートだけか、テレポートだけか、はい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 。よし、じゃあこのまま行ってみましょうかね。あー、ちょっと待って、レポートしておきたい。でも今回いいよね、なんかその学習装置がなくてもその経験値が振り分けられるから、おかげで剣士も育つ。ふむ、お前さんまだまだひよっこトレーダーだろう。だがポケモンを愛する者が増えたことは嬉しいことだ。なのでこの技マシンをお前さんには98、98、なんだ、しねしね光線かな。昔の技マシン98を技マシンポケットにしまった。岩砕きの技が入っている。ちなみに技マシンを使うと直ちにポケモンに技を覚えさせることができるが、一度使うとなくなってしまう。使いどころをよく考えるんだな。そしてひよこトレーナーのお前さんにポケッチの新たな機能を追加してやったぞ。その名もポケッチアプリ秘伝技だ。ポケッチの秘伝技から岩砕きを使えば、道にある邪魔な岩を
取り除くことができる。だが黒金のジムバッジを持っていないトレーナーではダメだ。秘伝技はジムバッジを獲得して初めて使えるんだ。お前さんのこれからの成長を楽しみにしているぞと。へえ。じゃあ今回は秘伝技はあれか、覚えさせてポケモンに使わせるとかいうことじゃなくって、なんかポケッチの機能としてトレーナーが使えるのか。僕たちポケモントレーナーはどこでだって勝負するよか。いいよ、来なさいよ、キャンプボーイ、はじめちゃん、コリンク、はい、相手になりましょう。いけ、ジュンジュン。うわ、威嚇された。ちょっとジュンジュンに威嚇はきついな。一応体当たりしてみる。向こうの方が早い。急所に当たった。でも急所に当たってもこんなもんか。よしよしよし、いいよ、全然すり負けてない。急所に当たってなくてもこっちの方が当たってるダメージがでかい。スピードもイーブンか。あー、でも電気ショック、おー、耐える。ジュンジュン強いな、やるじゃん、全然耐えるね。よっしゃ、ホーマンボディの体当たり、せい、これでよし、コリンク落とした、いただきました。えい、レベルアップ。なんか技覚えないかな。転がる、かわいい。あの体格で転がるんでしょ、めっちゃかわいい。浩平さんもレベル11、はい、野田さんもレベル5になりました。野田さん強くなってほしいな。育てが足りなかった？いやいや、そんなことないよ、これから頑張って。じゃあ392円いただきます。こっち何なんだろう。あー、岩砕きしないといけないやつね。じゃあポケモン入れ替えます。最前線に引こ。洞窟をくぐる記念にあなたと勝負しちゃおう。どういう記念かわからないな。あれか、あの記念日を作りたがる女子か。ピクニックガールの幸子はすぼみに。おお、ちょっとまたドンピシャ。本当にたまたまヒコザルを出したらタイプの相性がめちゃめちゃいいというね。火の粉、いいね、この効果抜群の音いいよね、バシューンっていうの。はい、いただきました、コダック。いいよいいよ、来なさい来なさい、コダックか。パパパパ、はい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 、浩平さんに入れ替える。コダックは水エスパーか。もううちの浩平さんが相手しますよ。電気タイプですよ、威嚇。まあこのレベルのコダックだったらまだ物理攻撃持ってるのかな。電気ショック、ほい、一発、しびれるね。いいよいいよ、はい、いただきました。野田さんガンガンレベル上がる。ピクニックガールとの勝負に勝った。はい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 、黒金シティ。ここは黒金シティ、エネルギーみなぎる場所。確かになんかいい音楽だな。じゃあまあ黒金シティに着いたということで、ここでレポートして、まあ、今回の動画は一旦終了ということにさせていただきます。はい、本日はご来場すげえなんか劇場みたいな言い方になった。あ、でもそれもいいかもね。じゃあ本日はご来場誠にありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。